Camping trip part 4. Donut. Sherpa ガソリン大丈夫？大丈夫だよね。全然大丈夫か。大丈夫だ。400まで大丈夫だった？ 500だった。は？ I was able to make you 500 last time. やばいな。ラストタイムってこのあっち行った時？国神の時？ I think so. 450がもう safe to stay there. 今日4回目。Yeah. Camping trip part 4. Yay! Donuts. キッズたちも映してあげて。Sleeping Lukey boy. He's tired. 寒いからよく寝るさ。Yeah. Oops. Today we're staying in a different spot. What's it called? Echo Park? 東つつじエコパーク。東つつじエコパーク。エコパーク。See you guys when we get there. Bye. バイ。落ちるよ、ルナ。ルナサイドだ。パパもだよ。I'm fighting with these fishes, bro. Somebody will get knocked out. It's probably easier from my side, dude. You good? こうやって振ったら。はい。 Let's get the fish. What are you trying to do? 本当にそこは穴なの？ Uncooked side. There's a cooked side. It started cooking a little bit. Oh, You know what I'm saying? It's hard, man. Okay. 今ママのもやってた。あ、いろんなことした。よ。よし、あだ。Good
Hurry! Say hi, everyone. はい。 Camping なんだっけ 4. Yeah. Good boy. はい、 Yes. ダンス、ダンス、ダンス。ダンス。覚えてる？はい。覚えてる？一番何が楽しみ？ Huh? 何が楽しみ？いいかな。ルッキーボーイ。ダンス覚えてる？これどう大丈夫かな。こっちの方。ねえ、甘えてるけど。やらなかった。そのまま抱っこしてって。はい、コーヒー。いただきます。いただきまマーマこっいただきます。折れす。た。暴れるからでしょ。気持ちいい。もっと。まだ痛い。もっやば。と。もっと。カレーが。冷たい？大丈夫だけど。ディック。硬い。なんか、なんていうの。ドロドロしてない。ああ、わかった。パサパサしてるっていうの。凍りすぎてってこと？大きい。大きい。面白い。起こった大雪。うん。車持ってったわけ自分の。うん。車のこれホンダアコード持ってったから車の窓の半分が詰まってシカゴより詰まってたからびっくりした。だって長野オリンピックはさ、めっちゃ降ってんかった。Good condition, right? ほんと？骨じゃないってことだ。美味しい。手が刺さった。あ、結構シャープだねこれ。危んねこれ。だからさ、ちょっとポテトは硬いね。半分。パパ。Some are good. Some are crunchy. パパ。何が？ツナマヨ？ツナマヨ？え、すごい。あ踊るな、すごい。あ、おかわり？さっきおでんも食べたのによ。すごいの。じゃあこれ Can you finish this rice? Yeah, you can. よし、今日の準備 is not a waste. いいさ、あれもおにぎりあるんだったらママ買わんかったな。あんなにいっぱいおにぎりあるんだったら。この鮭はこの鮭はマークが買ったはずですよ。あ、ルナのね。これ明日食べるね。ガーリック。明日の朝ルッキーボーイに豚汁あげよう。明日の朝ルナ友達と友達。美しいこの曲。そう未来までみんなもっと歌って。上手ルキー。何が？歌ってる。
遠い。咲いたチューリップの花が並んだ赤白黄色歌えるルキ？お姉ちゃん歌わんと歌わないのか。何の？小村。ホムラ？いいよ。いっせーので、ありがとう。さようなら。ほうなあれで。悲しみを見ますと、大事なこと。どれどれ？ごちそうさま。ねママ、自分でさ、あの犬の名前さ、ペティワンパティって。何パティ？ペティワンペティって名前にした。だからいつもペティって呼んでる。ペティ高い。ペティ高い。ママ、これから始めるしりとりしよう。ちょっとママ片付けからしていい？ペヘペヘ。ペ。